あれなんか止まった。おはようございます。前回例のピン付き手動チョークに変えていい感じになってたんで、ちょっと駆動をね遊ぼうかなと。まず最初に、今回動画撮ってないんですけど、もうテレビ見ながらね作業してたんで動画撮ってません。写真だけです。でまず最初にポリーニのクラッチ、これをね一番硬かったやつを真ん中よりちょい硬、こんな感じにね調整しました。でセンタースプリングは、前は紫のねクリアの紫バネ使ってたんですけど、純正に戻しました。ほんでプーリーなんですけど、プーリーは前と同じ北コの台形ガレージ HMK で加工してもらってるやつね、あれのままですけど、内側にねコーティングしよう思って、まあこれモリブデンとかモリブデンドライスプレーやる人とかもまあ結構おるんですけど、あれモリブデンがね乾いた後も手についたり、なんかちょっとね定着性が悪いような気がして、なんか中でなんか変なことあったら嫌やから、僕は今回ねテフロンにしよう思ってね、これまあついたらあかん場所にまずマスキング、こんな感じでマスキングしてね、で何回かスプレーして、ランププレートの裏もねスプレーして3回ぐらい重ね塗りしたんですかね、して最後ねオーブンで焼いて、こんな感じです。ちょっと焼きすぎたいうか、オーブンよりヒート感かなんかで、ね、箱に入れて温めた方が良かったんですか、ちょっとわからないですけど、まあ、こんな感じで触ったらねスベスベしていい感じでした。まあ耐久性とかそんなの分かりますけど、まあ遊びなんでね、まあ温かい目で見てください。んでウェイトローラーね、何グラムにしようかな思ったけど、前のシーズン6の1でねやった純正バネのデータがねまあまあ良かったんで、それをと同じにしよう思って 34.5g、 これ実質 34.65 ですけど、これと同じにしよう思ったんですけど、今回ドクタープーリー入れよう思ってね思ったので 5.5 いうのが持ってなくてね、なんで手持ちでできるので 4g 参考の 12g で 7.5g 参考の 22.5 足して計算上 34.5、 実測で 34.6g でした。これを入れました。でいつものようにねアドバンテージワックス薄く塗って、これドクタープーリーね向きあるんでこういう感じで気をつけて入れてください。で一応マーキングしてね組みました。でケースのボルトね、前の動画でなんか言いましたけど、ステンレスのボルトがね電飾かなんかであんまりええことないんちゃうかいうのを聞いて、素直にね純正のボルト買いました。フルセットというかバラですけど安いんでね、これ純正に変えて組みました。で組んで締めようかな思ったらね、このアドポンのこのニップルのとこからね燃料が漏れててね、よう見たらこことニップルの太さが違うんですよね。でガレージのどっかに異形アダプタージョイントね前々からずっとあったんですけど、こういう時に限ってね見つけられず、で LINE のオプチャで話したらペイドーさんがこの中にホースを入れて液ガス塗ってね、ほんだらなんとかなりますよって言われたんでやってみました。やってみたけど、これホースバンドもちろんこんな太なったらあえんの失敗して入れたままにしてしまったんでね、まあしょうがなしにワイヤーでね縛っときました。とりあえずまあ応急的ですけど、これで様子見ようかなと思ってます。で早速ね走りに行きました。まあこれで冒頭のシーンにつながるんですけど、ちょっととりあえず見てください。なんか変な音するのトラックやな、びっくりするわ。
止まった。クーリングが当たっとんね。これトラックと信号待ちで並ぶ前からね、なんか違和感あったんですけど、トラックと並んだ時に、トラックの音なんかなって勘違いして、そのまま走ったんですけど、その後もなんかね、なんていうんですかね、クーリングファンがこすってんのかないうか、なんかヒュンヒュン、高いね、音が、もう気のせいかわからんぐらいのレベルの音でしたけど、鳴っててね、違和感感じながら、頭の中ではフライプレート入れたりなんかしてたんで、クーリングファンのカバーに当たってんのかなとか思いながらも走ってたんですけど、アイドリング止まるときね、これ止まる直前、ゴトン、ゴゴゴみたいな感じの音が鳴ってますよね。あれで、どうしようかな思ったけど、エンジンかかったし、なんとなく音はしてるような気はしたんですけど、もうすぐそこやったんでね、もうゆっくりゆっくり帰ってきて、帰ってきてからクーリングファン開けたんですけど、当たってる様子もなく、駆動もチェックしたけど駆動も異常なし、これ焼いてんのかなどうかな。まあ、ネギのリーダーさんに言うたら、僕やったら開けてやっぱ確認しますかねって言うてましたけど、っていう段階です。鳴らししてないせいなんか、もしかしたらね、手動ピンつけたことで年長変わって薄なってるいう可能性もないことないんでね、腰上開けるしかないですよね。というわけで、またトラブル発生いうことで、腰上開けるか他ないですもんね。クーリングファン見たし、駆動も見た。あとね、途中前バンバン叩いてるのはあれヘッドライトね、 LED のファンついてるやつね、冷却のあれがたまにね、香ると干渉してるのが異音する時あるんで、叩いて治ったりするんでね、それなんかなと思って叩いたんですけど、でもストールするいうことはね、なんか原因があるはずなんで、腰上開けるしかないですよね。というわけで、これでちょっとテストコース行きたかったんですけど、早々と撃沈されました。次回動画でどうするかわかりませんけど、また見てください。それでは最後までご視聴ありがとうございました。なんか変な音するの、隣のトラックやな。びっくりするわ。